放射性物質の汚染に関してはもう圧倒的にそういう放射性セシウムが高いということだから放射性セシウムに注目しましょうという報告が出ています。築7年のマンションですよ。今ご心配のブルトニウムス、そのうちについてはですね、確かに少しは出てますが、それは違うじゃないか。じゃないよ。測定してでいくつ何点か測ってるんですけども、そこの地域で地点での測定の範囲と同じことであります。最初出てないって言ったでしょ。今回でも信用できんから俺らのことで怒られるよ。信用できんから信用できんから信用できんから。お前らお前らじゃ聞かん。県内の搬入ルートの話がございました。先ほど被災地からの搬入について、鉄道コンテナ、おそらく鉄道の方が有力であろうということで、鉄道のコンテナ、密閉性の高いコンテナで持ってくると。でそれはそのままコンテナを開けずに、焼却炉の炉の前まで持っていきますので、途中で開けることはありません。で焼却をいたしました焼却灰については、先ほどご覧いただいたフレコンバッグに詰めますと飛散ということは基本的に、全くありません。で、そのままトラックに積み込み、さらにその上に、防水のシートをかけまして、最終処分場に持ち込み、フレコンバッグのまま埋め立てるということでございますので、途中で飛散をするということは一切考えてございません。でルートでございますが、私どもの県の環境整備センターに埋め込むという形になりますれば、通常の他の廃棄物と同様に横須賀インターで下ろしまして、坂本芦名線の今の道路を通って、環境整備センターに搬入するということで、産業廃棄物と同様な搬入ルートになるということでございます。以上です。はい、それでは、こちらのブロックの後ろの方に行きたいと思います。今、はい、こんな風に手を挙げた、今手を振ってくださいました女性、はい、今手を振ってくださいました女性にお願いします。今マイクをお持ちしますので少々お待ちください。大体ブロックごとでいきますからね。はい、ではお願いします。はい、私は反対です。今日はちょっと咳が出ますので、私の代理人である山本節子さんに代わりに質問をしていただきたいと思います。お願いします。本人にお願いしたかったんですけれども、声が出ないですね。山本節子さんにお願いします。ご本人にお願いしたかったんですけれども、それから100ベクレルですね、あれは原子力規制法に基づくものです。原子力規制法というのは原子力、あくまでも原発、あるいは原発関連事業を進めるためのものであって、それが一般の社会、一般の私たちが住んでいるところに漏れ出すことを前提にしているものではありません。ですから100ベクレルを持ち出して、
まあ、焼却してもいいんだとか埋めてもいいんだなんていうのは全く嘘っぱちです。でこれは皆さん騙されないでください。それからですね、2番目の質問。受け入れ自治体との基本協定はもう決まっていますか？普通はだいたい決まっているからこういう場が持てるんですよ。ですから皆さんたちはまだまだこれからだと今騙されてますけど、こういうことになるためにはおそらく芦名でも何かの水面下交渉が進んでいるのではないかと私は思います。ですからその基本協定をはっきりあるかないか運を言ってください。できてたらいつできたのか。それから3番目、内部疑惑についてですが、この先ほどの資料では基本的に経口摂取を前提としています。しかし私が恐れるのはこのゴミを焼却すると、ゴミの焼却炉から非常に微小な物質が出てくるんですね。で皆さんによく知られているのは浮遊状の粒子状物質 SPM、PM って呼ばれているものなんですけど、この PM2.5 っていうのはバグフィルターなんかではとても取れないんですよ。なんでかっていうと PM っていうのは例えば髪の毛1本に何十本もそれがくっつくぐらいの小さな物質なので、そんなバグフィルターを作ったらあっという間に目詰まりしちゃうんです。で現在の焼却炉のバグフィルターもしょっちゅう目詰まりしてます。でそのバグフィルターに目詰まりしたものは本当は特別管理さんの産業廃棄物、一般廃棄物なんですけど、それをまた焼却炉で燃してるんです。だからどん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 濃度が高まってるってね。私の質問はなぜこの事業で吸入を想定してないのか。非常に細かい粒子で特に子どもたちに影響するんです。4番目、前回ですね、私は海外の NGO とか学者とか専門家から日本のこの焼却灰、瓦礫の焼却方針についてとっても強い反対が出てるっていうのを、説明会の後の記者会見で申し上げました。どう思いますか。で私はある程度把握してますって言いましたけども、これどうするんですか。でもちろん3分でございます。山田に お願いいたします。兄がね、ガンダセンっていう人なんか、私たちは世界中の人たちがもう一つの福島に直面しているんだ、こう言ってます。それからドイツの放射線防護協会ではもう頼むから専門家の皆さんとした情報を与えてくださいと。そうだ。でこの汚染度が低いからといって外部に持ち出して埋めてはいけないという効果があるんです。それではここで判定をさせていただきます。はい、はい、分かりました。はい、お願いします。今いくつかいただいた中でですね、その基本協定、その、水面下で何か交渉しているのかどうか、これはまだですね、まず私が直接皆様にご説明をしているということがありまして、そして当然のことで地元の皆さんとはこれからしっかりと整理を尽くしてご説明していくということが当然出てくると思いますけども、皆さんが知らないうちに何か特別な何か約束をしているとか、そんなこと一切ありません。全部オープンしているんです。私のやり方全部オープンしています。これが全てです。今日のネットでも集計されております。ツイッターでもいろんな方がご意見いただきます。すべて公開の中で話を進めていきたい。私はその誠意を尽くしてご説明していきたいと思っているところであります。その根拠法、それから原子力規制法等の問題、それから、バグフィルターの問題、これについては環境省も環境省の人が嘘ついてるの。知事が知事が知事が答えろ。知事が答えろ。専門家の方からお話をしていただいておりますので、静かに皆さん聞いてください。聞きたい方がいっぱいいらっしゃいます。よろしくお願いいたします。全部 OK な人たちが答えてるだけじゃん。それこういう人にも含めて環境省なんか誰も信用してないよ。環境省の方が大体この前嘘だったでしょ。大体廃棄物の処理事業実験結果なかったわけじゃないか。実験結果ねえじゃねえかよ。おかしいよ、お前どうして環境省がいるんだよ、ここによ。そしてその焼却も中止運搬も含めて環境省、この前嘘ついたんだよ。6時東京新聞で実験結果なかったって脅されてるじゃないか。放射性セシウムの100ベクレルという、いわゆるクリアランスレベルというものはですね、それはもちろん